3人の男子が旅をする。いやすごい、うわ来た、見えてる、見えてきた、気持ちいい、すげえ。向かった先は今治と尾道を結ぶしまなみ海道、7つの橋を渡る大人気のサイクリングロードです。いや綺麗、いや気持ちいい。お、もう見えてない、やばい、見えてるよ。真っ青な海に浮かぶ島の大自然、そこには神々が宿ると言われる場所が。今をときめく俳優仲間3人が自由気ままに赴くままに、家族でも恋人でもない男子だけの旅。一泊二日80キロ瀬戸内を横断。自分に負けんなよ、疲れるから大きい声みんな疲れるから。目指すのは尾道千光寺、岩山を鎖一本で登る鎖修行。明日へのエネルギーをもらいに頂上へ。だからそれなんなんだからまずい、いやもうファイヤーだな。瀬戸内の恵みを満喫し、温かな島の人たちと触れ合う。3人の俳優が本気で遊ぶ。うわーすごい。それが男子旅。愛媛県今治市、町のシンボル今治城から今回の旅は始まります。着いた、着いたよ、ちょっと出ようよ。いやいやいや、すごい、すげえこれは。うわ、海、あれあれあれ渡るんですよね。そうです、僕ら今日あれ渡るんです。あ、そうだ、しまなみ海道。しまなみ海道、四国側の玄関口です。見えるな。しかし旅をするのは同じ事務所に所属する兄弟のようなこの3人。長男は矢野正人さん、演出家蜷川幸雄さんに見出された演技派俳優でも体力にはちょっと自信のない24歳。次男は映画やドラマで今注目を集めている竹内涼真さん、学生時代はサッカーに打ち込んでいたスポーツ男子。最年少の福山浩平さんが三男、1年半前にデビューした期待の新人です。今回の旅は1泊2日、自転車で今治を出発し、途中島を巡りながら終点尾道にある千光寺を目指します。1日目の目的地は大三島です。急にスピード上げるのとかやめてんの？いや大丈夫です大丈夫です。あの筋肉痛も1日遅れで来るタイプですか？もはやもう今なってる。大丈夫ですか？ちょっとちょっと頑張りましょう。本当に頑張りましょう。頑張ろう。3人でお願いします。初共演の3人、健闘を誓います。取ってください、これ。いきますか。気温33度の中出発です。はい、行きましょう。はい、行きましょう。さあ、声かけて、まずはしまなみ海道の入り口へ。You know I need you, so don't turn away to the end of the day. いやなんかワクワクしてきたな。いやワクワクしてきましたね。ワクワクしてます。早くあの街道に乗りたい。じゃあちょっとスピード上げますか。上げんのかい。なんで上げんだよ。もう心臓バクバクよ。ちょっとまだ始まったばっかですよ。あ、海の匂いがする。いや海の匂いするね。いいですね。やっぱり矢野さんがちょっと不安でも、初めての男子旅、期待が膨らみます。お、見えてきましたね、島。いやすごい、うわ来た、あ見えてる、見えてきた、うわすげえ、めっちゃ綺麗、めっちゃ綺麗、やばい、めっちゃ気持ちいい、最高。イエーイ。しまなみ海道には自転車で海峡を渡れる橋があるんです。これは日本で初めて。さあ、一つ目の橋を渡ります。わあ見て、すげえ。うわすげえよ。うわこれは
すごい。めちゃめちゃ綺麗。なかなかこの景色を味わえることないですか。いや、ないですよ。ないですよ、これはマジで。あ、やばい、入り口見えてきた。いよいよ。いよいよ。来たね。来た来た。こっちですね。しまなみ海道。しまなみ海道スタートです。いやー、気持ちいい。今治と大島を結ぶ全長4キロにもなる来島海峡大橋、あまりの迫力にみんな大興奮。これは気持ちいい。待って待って、海マジ綺麗。海マジ綺麗。海めっちゃ綺麗。すごいね。東京だけにじゃダメですよ。え、東京にずっとこもってちゃダメ。来ないと。これはそうだね。あ、でもなんかさ、はい、なんか渦潮みたいな感じになりそうなのあるね。あ、渦潮になってますね。あの、なってるよね。あ、本当だ。すごい潮の流れが渦巻いてますね。めっちゃ巻いてる。潮の満ち引きが激しい海域で起こる渦潮。巻いてますよ。潮巻いてますね。安心してください。安心してください。巻いてますよ。巻いてます。うわ、待って。え、どうしよう。うわ、すげえ。あそこ行きて。降りたい。降りたい。竹内さんが見つけたのは橋の中間にある馬島。車では降りることができません。でも、え、お、降りれるらしいです。下に降りていらっしゃる。行きたいですね。ちょっと行きたいです。やったー。ちょっとあの透き通った海見てみたいです。自転車ならエレベーターに乗って島へ降りることができるんです。知る人ぞ知る小さな島。一周4キロ、人口はわずか34人。自転車だから見つけることができた馬島。少し散策することに。綺麗。やばい。すごい。あ、すげー。待って、マジで綺麗。これはすげーわ。ポストカードだわ。遠浅の海、どこまでも青く透けています。うわ、綺麗。気持ちいい。これやばい。これ綺麗。めっちゃ綺麗。超透明だね。いやー、これクラゲじゃん。え、うお、でかい。どれ。本当だ。そこね、あんな分かりやすいクラゲ。何しちゃったの。島民の方と出会いました。普段は何だ。普段狙いはタコです。あ、タコ。来た、大阪の孫ですけど、来た時にこれをあげるのが楽しみなんですよ。で、もう全然あの人工的には餌入れなくて、小魚がまず入ってそれを狙いで来るんですよ。え、何も入れないんですか。何にも入れない。もう以前は昨日9個サザエ。9。じいちゃんが潜るのを真上から見て、うん、で、ここで、うん、で取れたらグッジョブとハイタッチしてくれるけん、こっちは命がけですよ。パワーが10倍ぐらいですよね。さあ、潜りに行くか。ありがとうございました。あ、いい。ありがとうございます。バイバイ。ありがとうございます。ありがとうございました。お孫さんのためにも今日もサザエが取れるといいですね。よいしょ。あー、涼しいわ。涼しい。気持ちいい。あー、ほんと綺麗。ため息出る。いいなー、瀬戸内海暮らしたい。一つ目の島、大島に上陸です。めちゃめちゃいい。これ最高。最高。いや、渡りましたね。いや、素晴らしかったですね。いや、最高だな。すげえわ。大島は近年、小説村上海賊の娘で有名になった能登村上水軍の本拠地でもあります。3人が最初に向かうのは大島のとっておきの場所。イエーイ。でも、とっておきの場所までは急な坂道。あ、でも息上がんな。
気持ちだ気持ち気持ちなんだよ気持ち最後はうるせえ自分に負けんなよ疲れるから大きい声だと疲れるから自分に負けんなよ疲れるからはいはいおいおい竹内さんの熱気に当てられて矢野さんも必死にペダルを漕ぎますやってきたのは鬼楼山展望台矢野くんが来ますからよし矢野さんも頑張りましたよしよしいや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 ももがやばいいや今から我々が行く展望台は、うん、展望台、はい、展望台から見る景色が、はい、景色が日本で、はい、日本で第1位じゃなくて3位3位いやでも3位ってすごいですよすごい全国でですもんね実はここ展望台ランキングで全国3位という隠れた名所その絶景をご覧くださいあ来たよお来た来たいやすげえすげえ来たね来ましたねうわ来たね来たねすごい360度のパノラマ、瀬戸内と島並海道が一望できるんです。自社こいで来ましたけど、うん、心配してたじゃないですか。どうですか？きついですか？だきつくないって言ったら嘘になるよ。そうですね。うん、ただ意外にいける。いやそうなんですよ。楽しさが勝ちますね。ただ景色を見ながら、うん、で意外と。こうやって立ってるより自転車漕いでる方が涼しくないですか？そうそうそう止まってるとやっぱ暑いけどそうそうそうあそこの橋をずっと漕いでる分には全然涼しかったそうそうですよねあの上り坂を、うん、みんな気持ちで登ってこなかったらこんなに多分気持ちくないと思いますよ登ったからこその拍手がでかい拍手がでかいんだよみんなで頑張ったからすごいと思える景色があるんです腹減った減りましたねそろそろお昼の時間着いた着いた着いたよすげえ匂いするうわすごいあのバーベキューの匂いそう匂いがするあよいしょ港の前に建てられた道の駅吉海生き生き館ここでは瀬戸内で採れる新鮮な魚介類が食べられるんですわあ。何ですかこれはすごい何これずらりと並んだ海の幸水揚げされた取れたてをその場で焼いていただきます日扇貝、うん、美味しそうじゃんおいびっくりしそう今おーすごいお反抗的来ないおカレー、イカ、ホタテタイあるよ、タイあ、俺タイ食べたいウニやサザエ、ホタテにアワビどれもとびきり美味しそう動いてる食べたいですウニも苦しい待って、これは何これこれは、あれです、コブダイコブダイすげえ。かわいいねかわいいですねお父さんここら辺の瀬戸内海で取れるお魚って美味しいんですか？ドライブがじゃあお前の代表なのお前魚が来たでお前何やが落ちたくてこの瀬戸内海の日本一？日本一よあわ世界一世界一あ世界一あそうよじゃあその中でも何が一番美味しいでもアコアコ同じですよじゃあ一品2000円だよでもみんなで出し合えばアコウは夏の一時期しか取れない高級魚地元では幻の魚と呼ばれているんだそうですアコウお刺しお刺身作ろうかあ、お願いします、はい、じゃあお願いしますうわ、でかっこのくらいでしょ一番大きいうわ、すげえ見たいです、見たいです見たい、うん
いやもうすごいからもうすげえ、あ、綺麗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 、うわお刺身が一番美味しいところね。お願いします、まあまあ、お願いします、はい、僕らなんだっけ、あの城白名前なんだ、今治城です。そう、今治城から自転車で走ってきたの。あ、そうなの、はい、明日からそうですね、ありがとう。どこ行くのこれから。今ここで食事して最終的には大三島、大三島まで、まで行く、はい、行きます、はい、行きます。しんどいよ大丈夫ですよ、はい、いっぱい食べて、いっぱい食べて、ありがとうございます、はい、いっぱい食べます。瀬戸内の激しい潮の流れに揉まれ、貝も魚も身が引き締まり、とても味わい深いんです。いやあ、吸盤まだくっつくタコですか、うん、まずは濃厚な旨味がギュッと詰まった瀬戸貝。わあ、おお、すげえ、めちゃめちゃうまいです、ね、いやこれ汁食った方がいい、これですか、激うま。あ、でも熱いよ。竹内さんからいただきます、うん、でも急いで食べたから言ったじゃん、めっちゃ美味しい。福山さんは甘みがあるというヒオウギ貝、本当に磯っていう、うん、矢野さんは赤エビ。うまい、うわすげえ。そしてお待ちかね、アコウの生き作り。すごい、ありがとうございます。ありがとうございます。そのままの食材で食べてみて、はい、めっちゃ甘いね。え、ちょっと、はい、いいですか、そのまま食べて。あ、おいしい。なんていうの、甘みもあって歯ごたえもめっちゃ良くて超うまい。寿司屋なんかはもうみんな食べないことよ。あれをほら、同じリアクション。その感動をカメラさんにも。マジで本当に美味しいから。美味しい料理に体も心も満たされた3人。めっちゃ美味しいですか。本当に気持ちいい。いや気持ちいい。心地よい潮風を受けながら次の島へ。そこにはイルカと泳げる場所が。今をときめく若手俳優3人が本気で遊ぶ男子旅。しまなみ海道、次に訪れたのは博多島。この島には3人が一番楽しみにしている場所が。イルカどこだ、イルカは。イルカあれじゃないですか、左前のあれかな。あ、ビーチみたいなとこ、ビーチの手前のあそこにイルカいんのかな。じゃあちょっとスピード上げますか、久々に。え、いい、全然。いやイルカに会いに行くぞ。イルカに、イルカに、イルカに、イルカに。全然後輩入ってこないですけど、矢野くん。僕入ってますよ。二人でやって、ほら。イルカに、イルカに、イルカに、イルイルカに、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 カニカニ、カニカニ、イルイル、イルカに、イルカに、カニ。いや、なんかレパートリーねえな。レパートリーねえな。だからカメラできないんじゃないの、ちょっと否めないです。ここがイルカに会える場所。ビーチなのかな。あ、イルカいる。え、どこ。今年オープンしたばかりのドルフィンファームしまなみ。7頭のイルカが飼育され、見るだけでなく一緒に泳ぐこともできるんです。別に何もないです。竹内さん、小さい頃からイルカが何よりも大好きだったそう。皆さんは泳がなくてもイルカさんが泳いでくれます。かわいい、かわいい。僕ちっちゃい時、はい、あ、なんか 年少なんかイルカになりたいとか言って、はいはい、帰ってたんですよ、はい、それだけです。イルカになりたかった。、はい、そのものに。
いやマジ楽しみ。めちゃめちゃ楽しみです。おお、いますね。すげえ。本当だ。わあ、かわいい。かわいい。泣いてる。こっちももちゃん。そうだね、ももちゃん。ゆずゆずちゃん。ゆずちゃん。かわいい。あれで見る。バンドウイルカのももちゃんとゆずちゃん。ゆずもも。こんなに近くで見た。こんな近くで見たもんない。めっちゃかわいい。やばい、めっちゃ感動してます、俺。すごい。ちょっと神秘だよね。神秘。はい、じゃあ優しくよしよしどう。初めてイルカに触ります。よしよし。はい、ありがとうございます。それではですね、早速泳いでいきたいと思います。じゃあ皆さんその場でギューッと座ってください。正座です。いよいよ一緒に泳ぎます。泣いてる。ゆずちゃんが泣いてますね。泳ぎます。トップバッターは福山さん。はい、前に倒れます。いってらっしゃい。うわー、すげー。このまま持っててくださいね。すげー、すげー。よいしょよいしょ、タッチして帰ってきます。よいしょよいしょ、タッチしますよ。頑張れ頑張れ。よいしょよいしょ。はい、お帰りなさい。どうでしたか？めちゃめちゃ楽しい。ありがとうございます。ももちゃんも嬉しがってると思います。それでは2番目の。すごいっすね。2番目。さあ次は待ちに待った竹内さんの番。すごい。しまなみ海道博多島へイルカに会いに来た3人。小さい頃からイルカが大好きだという竹内さん、これから一緒に泳ぎます。ちょっと待っててくださいね。ももちゃんがご飯食べたら行きます。ももちゃんです。はい、じゃあ持って持って肘伸ばして、お腹の上に乗って、はい、行ってらっしゃい。お兄さんそのまま持っててください。今感動する。はい、帰ってくる時がシャッターチャンスです。すごいすごい。行ってらっしゃい。めっちゃ嬉しい。これよいしょよいしょ、頑張れ頑張れ。ももちゃん、はい、帰りなさい。いや、本当にももちゃんと付き合いたい。ぜひ。やばい。ありがとうございます。こんなに嬉しい仕事ってあります。はい、行ってらっしゃい。矢野さんも。よいしょ、よいしょ。ももちゃん食いしん坊なので帰りは早いんです。はい、話します。最後に潜ってイルカの泳ぎを間近で見ます。ありがとうございます。ありがとうね。はい、ありがとうございます。なんかこうやってなんか捕まって泳いでる中にもなんかね、ちょっとさ、なんていうの、こっちをさ、はい、思いやってる感じあるよね、イルカが。わかります。気になっちゃった。今治を出発してから8時間。いい時間帯ですね。もう旅をしてきた3人の関係も少しずつ変わってきたようです。よいしょ。でもやっぱ3人でこう同じ道走ったり同じ経験するとなんか距離は縮まるよね。いや、距離は縮まりますね。距離縮まるし、ちょっとこうこの撮影が終わった後に会ってもなんかまだちょっと違いますよね、多分。うん、意外に変なとこ、変な顔とかしますちゃんとやってくれる。なんか第一印象。意外？意外です。意外なんだ。意外です。あ、そう。180度逆の第一印象からの。嬉しいです、ちょっとそれ。いや、公平は問題あったよ。そう、それ言うならね。心は全力で開いてますよ。じゃあ今あとは僕自身の問題です。じゃあ渾身の変顔やってよ。じゃあもうあっちにやって、もうオンエアで確認する俺らは。わかりました。うん。やった？終わりが見えない変顔ですけど。でも大丈夫。全然誰も笑ってない。誰も笑ってないですけど大丈夫ですかね？大丈夫。僕責任取れない。いや大丈夫。さあ行きましょう。頑張ろう。行きますか。はい、スタート。あ、夕日が。夕日だ。
道暗いんでどんな動物が出てくるかわからないんで、はい、注意していきましょう。おい、おいっす。結構いろいろテントが張ってある。夜7時、1日目の最終目的地、大三島のキャンプ場へ。先輩2人がそれぞれ得意料理を作ります。溶けるかな、これ一人暮らしの時してた時はよく作ってました。チーズフォンデュですか、うん、竹内さんは大好物のチーズフォンデュ。料理が好きだという矢野さんはハーブ鶏のトマト煮込み、本格的です。割と作るか。夕食はバーベキュー。あー、めっちゃいい匂いしますね。どれの？これです、これです。イエーイイエーイ。いや、すげえ充実した一日だったんです。すごい、なかなか濃かったですね。長かったなと思う。でもその嫌な長さじゃなくてさ、あ、一日でこんないろんなことできるんだっていう。そうですね。矢野さんのトマト煮込みができました。いただきます。ニンニクをたっぷり効かせた男子飯。うまっ。ありがとう。めっちゃおいしい。うまくない？イエーイ。すげえ、すごい。さて、竹内さんのチーズフォンデュは。こんな強かったんだっけ。大丈夫、焦げんじゃない。まずい。やばいやばい。これ肉とかも揚げた方がいいですか。こんな行く。いや、もうファイヤーだな。キャンプファイヤーのようになってしまいました。これもいけんでしょ。はい、食べれます。網の上を急いで撤収。熱いな、熱いな。あ、来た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 、落ちてきた。あ、すぐすぐ、サプリカがもう安定しないからこれ以上できないですけど、大体できました。おお。ちょっとじゃあトマトにつけて。じゃあいくね、うん、どうすか。うまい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 。うまいっすか。うまいうまい。イエーイ。あっ、福山さんは食パンに。うまいっしょ。うまいうまい。幸せそう。ちょっと今帰りたくない気持ちでいる。ちょっと、いや、もう僕もお昼ぐらいからずっと帰りたくないですよ。明日ラストですから。うん、そうですね。いや、今日相当楽しかったからな。すげえ。あれすごくない？まあすごい。明日は最終目的地、神の宿るところへ。男子旅2日目、この日は大三島から出発です。こんにちは。しまなみ海道のちょうど中間にある島です。どう、体調は。体調いいですよ。バッチリです。早めに寝たんで。すごい、なんかいい道だね、ここ。いや、いいっすね。良きですね。でもやっぱなんか平屋が多くないですか。うん、瓦なんですね、全部。うん、瓦。大三島の路地裏には古き趣のある家屋が所狭しと並んでいます。実はここ、神の島として有名なんです。その由来になっている神社へ向かいます。いや、暑いね、今日も。暑いっすね。今日も暑いですね。いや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 、よいしょ。海の神と戦いの神が祀られている大山積神社。かつては源義経や弁慶など名だたる武将たちが必勝祈願のために訪れました。お、もう見えてない。やばい、いたいたいた、見えてるよ。すげえ。境内に鎮座する巨大なクスノキ、国の天然記念物にも指定され、古代からこの地を守ってきました。樹齢3000年。大先輩ですよ。こんなスケールだと思わなかったですよね、うん、これ残ってるのがやっぱすごいよね。なになになに、なんで回ってなんだなんだなんだ
めっちゃ走ってるけど。めっちゃ走ってるな。これがね、見たのは息止めて、うん、ここの木の周りを3周すると願いが叶うっていう。そう、うん、そう。やる？やりましょう、うん、息を止めてクスノキの周りを3周すれば願いが叶う。古くからの言い伝えです。俺今走っただけだ。僕もですよ。え、何も願い事してない。え、俺だけ俺ちゃんとやりましたよ。何、僕ですか。いいっすよ、それは恥ずかしいから。恥ずかしい、はい、自分の中に留めておきたいです、それは。じゃあ宮司さんがクスノキの話を聞かせてくれました。ここはね、瀬戸内海の水軍の信仰があるわけですよね、うんうん、で水軍のってのは、まあ、船でしょ、はい、それにはクスノキか杉の木がいいってされてる、昔から、うん、あ、そうなんですね。で船の溶剤になるクスを大切に昔からしてきた。瀬戸内の人たちはクスノキを大切にすることで海での安全を願ってきたのです。その時代からやっぱり、なんだろう、みんなこう御利益とかと、はい、なんかやっぱパワーをもらいに来てたんですね、当時からね。今パワースポットっていうふうに言われてますけど、うん、そういうふうな名前ついてないけど、そういうのは昔からそういうことだったので。神社の裏に神の宿るクスノキがもう一本。うわー、すごいの来た。何これ。うわすげえ。根回り32メートル、高さ10メートルの巨大なクスノキ。樹齢は3000年と言われています。根元には幹が割れてできた木の門、くぐると不老長寿になると言われる神秘的なパワースポットです。まあ、ここを登って健康な体を維持しましょうよ。よし、すごい。なななな、触っていいのかな。すげえ。なんなんだこれ。わあ、すごいね、セットみたい。いや、いいっすね。都会の喧騒を離れ3000年という時を感じる。すごいね。いや、なんか考え事とかどうでもよくなりますね、ここに。頑張って坂道を登った後は、しまなみ海道のグルメ因島お好み焼きが待っています。しまなみ海道男子旅、ゴールの尾道千光寺まであとわずか。因島に立ち寄ってランチタイムです。すごい気持ちいい、超気持ちいい。あー、コンタクト乾く。何も言えない。何も言えない。じゃあ気持ちいい。ここからは久しぶりの上り坂。よいしょ、行くぜ。はい、いい感じで汗もかいてきた。あ、負けないんだ、俺たちは勝つんだ。ああ上り坂に一位。さあ、イエーイ、初戦闘。いいよ、よいしょ。この日のお昼はお好み焼き。因島では昔からよく食べられているんだそうです。このお店、有名芸能人や小説家も通う隠れた名店なんです。はい、どうぞ。よっしゃ、うまそう。美味しいですか。美味しいですよ。ビール飲んだ。そのまま食べるんですね。ヘラで食べるのが因島流。
そうなんだ。え、アルノングラス取っていいんですか？アルノングラスは使っていいよ。お前のとこ全部セルフサービスだからね。はい。若い子も何もないわよ。動きなさいね。チャキチャキしたお母さんのお好み焼き。まずはクレープのように薄く生地を敷きます。キャベツは千切りではなく大きめに刻んだもの。その上に焼きそばを乗せます。豚バラと卵を乗せたらひっくり返します。甘辛ソースをたっぷりと。最後にお母さんのこだわり、しそ。すごい。お母さん特製の因の島お好み焼き。青のりの代わりに乗せたしそがこってりとしたお好み焼きを涼しげな味に変えてくれるんです。いただきます。はい、どうぞ。熱いかな。熱いよ。うん、大葉がいい。大葉がいいでしょ。大葉がいい。よかったね、夏で。うまい。いただきます。青のり俺普通のお好み焼きよりなんか野菜がシャキシャキしてる。キャベツシャキシャキしてるね。あのね、キャベツが千切りじゃないから。あ、いや、美味しい。でも竹内さん、少し残しちゃいました。朝食ないよね。僕太っちゃって一回ダイエットして節制してから食べれなくなったんです。食糖が入ってる。実際食べさせられました。そうだよね。2合とか食ってたんでしょ、米。2合？1食2合です。よく。え、でも2合は何？15キロぐらい痩せたんでしょ。だって野球やめて10キロ痩せました。痩せたんだ。俺も高校の時部活入ってないけど、はあ、1時間終わるごとに飯食ってたよ。なんで太んないんですか？節制してるのに。食えば食うだけ取っていくのに。中毒中毒。かわいい。かわいいよ、中毒よ。ちょっとプライベートでもまたこっち来たら寄ります。またおいで。一番覚えたけね。しまなみ海道80キロの旅。目指す尾道はもう目の前です。おい、すごい、めっちゃ綺麗、めちゃめちゃ綺麗。リューチェル、リューチェルがいる、リューチェルが。めちゃめちゃ綺麗。似てる。めっちゃ綺麗。すごい景色。うわ、めっちゃ綺麗。真っ青。しまなみ海道の終点尾道。映画やドラマなど多くの名作の舞台となり、観光地としても人気の場所です。この街を見下ろすように建てられているのが旅の最終目的地、千光寺。千光寺、千光寺着きました。千光寺、よいしょ。神が宿るこの場所に明日へのエネルギーをもらいに行きます。まあ、ここだから、最初のここのために頑張ってきましたから、感じだから、ね、この旅を締めくくろうじゃないですか。いいですね。東京帰っても そのパワーを元にね、頑張れるようにちゃんとね、もらって帰ろう。そうですね。今から1200年前に建てられた千光寺。古くから尾道の人々の信仰を集めています。お寺のシンボルは玉の岩と呼ばれる不思議な岩。住職の多田さんにお話を伺いました。もともとね、この千光寺を建てられたのは、皆さんもよくご存知の空海ですが、はい、それとこの大きな岩がこちらへございます。これが玉の岩といいまして、玉の岩、昔自然に光る玉があってですね、自然に光る、夜も尾道の街を明るく照らしておったので、この玉の岩の光をね、のおかげで、港町として栄えたと言われております。尾道の街を照らしたという玉の岩の不思議な言い伝え、触っていただくと、
何か感じるものがありますでしょうか。この岩は今もパワースポットとして親しまれています。もう一箇所ですね、この岩、玉の岩と、三船岩という非常にこう不思議な岩があってですね、その岩に鎖で登っていただくことができるんです。お、はい、それぜひ、それが噂の、行こう、それをやりに来たんです、それやりに来た最後、はい、鎖山へ、じゃあ、はい、登って行きます、はいはい、で、あ、まあ、ちょうど今人が登ってますが、あ、本当だ、あの岩ですね。岩山を鎖で登る、一体何のために。3人が最後に向かうのは鎖を伝って岩を登る通称鎖山。あ、ある鎖が。わあ。お寺の頂上へつながる巨大な岩、そこに垂れ下がる一本の鎖。古くはお坊さんたちの修行に用いられ、頂上に登ることができれば御利益があると信じられてきました。ご利益いただけると思いますので、まあ、心してお登りいただければ。はい、ありがとうございます。じゃあ、行ってみよう。旅の最後に3人で神の宿るところへ。よいしょ、行ってきます。すごい覚悟ですね。切り立った急な岩山、明日へのエネルギーをもらうためみんな必死に登ります。よいしょ、よいしょ、全員登り切りました。今治から尾道まで80キロ、しまなみ海道を走破しました。来ましたね、ここまで来たね。そうですね、はい、はい、はい、最高です。なんか山間でも一人だったらこんな多分気持ちよくないですね、うん、今こう割と意外に体力使ったじゃないですか、うん、きついことやった時には快楽があるって確かにねこの旅で分かったこと。あっという間でしたね。もう楽しいことずくめでギュッてした2日間、うん、まあぶっちゃけちょっと心配だったの俺は。はい、まあ始まる前ですか。そうだって一番年上だけど自分は引っ張んなきゃいけないなっていうのはあったから。でもなんか途中からあ、なんかそういうのやんなくていいんだなと思って、むしろそっちの方がなんか自分も楽しめたなと。そうそう、やっぱなんだろうな、そういうあまり考えずにとにかく3人で楽しんで仲良く一番だなっていうのは今回。そう決まったと思いますし、ね、今後多分例えば事務所とかで誰かに会っても、はい、多分今までの S みたいな感じの距離感じゃないですよね多分。最初探りでしたもんね頭は、うん、また3人でどっか行きたいです。ああいいっすね。じゃあ最後もう一回握手しましょう。これ やったじゃないですか、これ出発するときこれやったお疲れ様でした。城の上でね、また明日から頑張りましょう、はい、これからもよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。男子旅、また旅に出よう。めっちゃ気持ちいい。次回は神秘の富士山を目指す男子旅。あー、こことここはここの状態今、まあ、すごい綺麗。富士山ありがとう。ありがとう。
めっちゃ気持ちいい。おお、気持ちいい。何ここ、ちょっとやばいよここ。これは気持ちいいわ。気持ちいい。こっちも見えてくる。本当、ここと、ここがデビだ。この状態今、今、まあ。ブリブリがあるから、ブリブリいいやつ。ありがとうございます。ってこれ。あ、すごいね。すごいよ。すごい。めっちゃうめえ、これ。これだ。女の子とかがね、うるせえよ。ゴーヤ入れたいんですよ。ゴーヤ、ちょっと大丈夫。ゴーヤ、あー耳が喜んでる。よかった、ほんとさっき事前に感謝して、すいません。いただきます。いただきます。こんなに幸せ今。いや本当に